What color are the beans? Green. Red? Blue? No, they're not blue. たくさんある教材の中で一番上、真ん中の棚にあるのがステップバイステップ。これまでどれだけ英語が身についたかを確認することができます。塗り絵をしたり、シールを貼ったり、 DVD の指示を聞けるようになってきた頃からスタートします。どんなアクティビティがあるのでしょうか。DVD に出てくる子どもたちの真似をしたり、ここまでの英語が理解できているかのチェックは、このミッキーのペンを使って行います。ここの黒いとこを押さないと反応しないんだ。 Right light check. One. My name is Mickey Mouse. My name is Mickey Mouse. この黒いとこ。少しずつ進めていき、ここまでできたのシールを貼ります。これで一区切り。それからこちらの箱の中にあるたくさんのアクティビティカード、 DVD の指示通りにシールを貼ります。 Put a cat in Mickey's basket. 来たよ。 You do it too. Put a cat in Mickey's basket. ドアがなんとか飛ばした。こんな風に面白い仕掛けがついているカードもあります。Who is at the door? Mickey Mouse. あ、やっと出てきた。シュールが出てきた。おー。What color are the beans? Green. Red? Blue? No. Hold your nose. Clap your hands. Stamp your feet.ライティングにもチャレンジできます。まずは基本のアルファベットから。ローマの R があるかというよ。ねえねえ、ここじゃなくってね、ここなぞってほしいんです。ここ、おー、塗り出てきた。塗り絵をすると絵が浮き出てくる魔法のページもありました。どこにさピンクがいるか分かんないから塗って教えて。そこにいるのね。見えてきた見えてきた。できた。あ、同じ。 Congratulations!一区切り終わると、ここまでできたのシール、これが毎回楽しみになります。 See you soon. ついにできます。すごーい。教材はまだまだあります。ミッキーマウスだ。実際に風船を膨らませて大きさや長さを覚えたり、 The balloon is long.これですね。これトランプ似てる。トランプのようにカードを並べたり。これ結構面白いね。今日はステップバイステップ4の最後になります。レッスン6をやりたいと思います。おー、初登場です。
フック船長のトレジャーチェストの中からおもちゃの車を次に進む方向へ動かしたり、お、こちらを使います。じゃーん、カードに紐を通しているとこんな絵ができました。家にあるものを使って簡単な工作をしたり、フィニッシュ。もう一回作ろう。ミッキー says touch your nose, touch your head. ほら、大親子でゲームをしたりするなど応用して楽しむこともできます。ステップバイステップのついに5に入りました。1、1、Which hole is the deepest? 一つ。やったじゃん。進めたら内容の確認をして、ここまでできたのご褒美シールを貼ります。こんな風にしてステップを一つずつ進めていきます。1から12まで全て終える頃には大きな力がつきそうです。 Thank you for watching. Bye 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 bye.